母さん、なんで起こしてくれなかったんだよ。うわー、遅刻遅刻。トラップ外す。落としやな。うわー、母さん、やるな。まだ飲みかけのラムネ。瓶の中の海にはかつて淡い思いが溶けている。僕はぐいっと残ったラムネを飲み干した。何かが口の中で僕の中で弾けたような気がした。空っぽの瓶、一人ぼっちのビー玉、あたりには火薬の匂いが漂って。ねえお兄さん、お兄さんはこれでいいの？すべてを失われて今、命すらを失おうとしてる。そのことをもし理不尽だと思うなら、僕の声に応えてほしい。この世界を救ってくれないか？深く深く飲み込まれていく。自分は死んじゃうんだ。もう二度とあの生活に戻れないんだ。目を閉じ、自分の過去を振り返っていた。この山肌のようにトゲトゲしく触れるものすべてを傷つけ、このアルプスの水のようにどこまでも冷たい、触れようとするすべてのものを一瞬で凍らせてしまう。あ、ごめん、君の性格だよ。明日から頑張るんじゃない。今日だけ頑張るんだ。今日頑張ったもの、今日頑張り始めたものにのみ、明日が来るんだよ。これから二人で自分たちだけの好きっていう形を作っていこうね。お互いの気持ちをピースにして、パズルのように組み合わせていこう。もちろんハマらないピースも出てくるはず。そんな時はお互いの気持ちをぶつけ合って、一つのハマるピースを作り上げよう。さあ、これから楽しみだ。かき食えば、金が鳴るなり放流し。夢を見た。夢の中には君がいて、君の隣には僕ではなく他の人。その相手が過去の人なのか、それともこの先の未来の人なのか、別れたくもないし、知りたくもない。今は僕が君の隣にいるから、それでいい。目を覚ました僕の方は、涙で濡れていた。はあ、嫌だ、夢だ。ねえ、早く君に会いたいな。昔から言うでしょ、割れた鏡に気をつけろって。いざよい六名鬼団。鼻の中には蜂がいる。皮の中には魚がいる。森の中には鳥がいる。お家のお部屋には母さんが。そして母さんのお膝にはいつも私が抱かれている。目を覚ますと海があった。触ってみると冷たかった。顔をつけるとそこは知らない世界が広がっていた。ワクワクしてドキドキして、けれど怖くて。それでも勇気を出して今日僕は潜ってみることにした。さよなら。言わないで消えたらどんな顔するのかな。ありがとう。最後にこの言葉があなたを癒しますように。一人だと寂しい。二人だと幸せだけど、相手がいる限り自由が奪われる。そうなると分かっていても人を好きになってしまう。人間ってとってもわがままな生き物だと思わない？君の背中を摘みたくて、そこはまるで水の中のように苦しかったけど、たくさんもがいたんだ。少しでも君に追いつくために、君が振り返ってくれる日は、うん。君の隣を歩ける日をいつも夢見てる。君のことが大好きなんだ。ごめん。と、タバコに火をつけて、大事なことは
飲み込んで先に店から消えていく。あなたは優しいからいいね。よほど優しい声色で煙たいことはお嫌いで、私とこぼれた灰だけが重さを引き受け残される。